この動画には、以下の成分が含まれております。ご注意ください。ヤッハロー。今日は、ドラえもんの秘密道具。どこでもドアが福岡県にあるらしいので、見に行こうと思います。バイクで走行していたら、丘の上に、大きな赤い神社が見えたので、寄り道しようと思います。丘の上にあるので、門と本殿が遠くから見えました。立派な造りですね。結構広いですね。手を清めて参拝します。ホワイトタイガーは、かっこいいですね。篠崎八幡宮は、1400年の歴史があり、応神天皇など、複数の神様を祀っていました。戦国時代には大友氏が焼いたそうです。前に言った、小倉の神社も焼いていましたね。交通安全を祈願しました。本殿の隣に、力石というものがあり、立身出世にご利益があるそうです。天下人になりたいですね。反対側には、蛇の枕石があり、恋愛成就にご利益があるそうです。おみくじを引いてみたいと思います。大吉でしたよ。子供用を引きましたが、大人用もあります。小倉の中央公園にやってきました。ドアの上の部分が見えるので、すぐにつけそうですね。おかしいぞ。まっすぐ来たのにつけません。これは孔明の罠だ。赤兵は知人の計略。これを破るには地図を見ます。抜け出したようですね。松ぼっくりが落ちていました。ゆるキャンですね。どこでもドアがありました。早速開けてみたいと思います。高台なので、公園が見渡せていいですね。お腹が減ったので、朝食にしたいと思います。朝一に来たので、どこのお店も閉まっていましたが、
24時間のうどん屋さんを発見しました。個人店に見えるので。店主は、ターミネーターか、リゲインを決めているのではないでしょうか。肉うどんを注文しました。肉の甘みが出汁に染みており、味も濃ゆくて美味しかったです。かまぼことちくわが隠れていました。卓上に、ネギと大根の漬物があったので、お好みで入れることができます。うどんは、コシがあって美味しかったですよ。あかりさんは満足したので、ドアで帰りたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。ダンケシェーン。